な、おはよう。朝から可愛いって言ってくれるのみんなしかいないよ。みんなしかいません。おはよう。だからマッサージしてます。今からメイクをしていくんですけど、今日のメイクのテーマはかな、何にしようかな。あんまり頑張りすぎないメイク頑張りすぎないメイクにしました。はい、下地です。もう本当のプライベートの日はもうなんか家にある使わなくなっちゃったコスメちゃんたちを使うんですけど、なんか早起きしちゃったよ。夜中何回も起きちゃったし、思った以上に早起きできすぎてさ、7時くらい、7時には絶対起きないとだったんだけど、そんなに台風やばい感じ？みんな私が好きなやつです。最近おすすめしたらみんな結構買ってくれてて、これ美味しいよ。めっちゃなんか 2種類、なんかミルクが多いのかミルクが少ないのかっていうパッケージの色も違うんですけど、私両方飲んだけど、私的にはこっちのミルクが入ってる、多めに入ってる白いパッケージが好きでした。でね、ここら辺をなんかこう分厚くしたいので、もう一回ここに塗ります。こうやってポンポンって塗ります。あとなんか鼻高くしたいので、鼻と顎先に塗ってもう一回いただきます。美味しいって言ったらみんないっぱい買ってくれて、なんかオーガスタの時とかもみんなこれと一緒に行動、これとあのなんだっけ、食べ小動物じゃなくて、ねえねえとか言っちゃう。おはようだって、おはよう。次は手に出してコンシーラーを塗っていきます。クマちゃんとクマを退治していきます。はい、クマちゃんを
ゃんも大事。いなくなれって。私昨日何時に寝たんだろうな。何時寝たんだろう。めっちゃ早く寝たと思うんですけど。なんか好きな番組は見てから寝たいので。まあ、11時は超えたんですけど、だけど日付変わるときに寝てる気がするの。だから一回4時くらいに起きちゃってさ、早すぎって思ったら、あー大変大変、気づいたらもう一回寝てました。おはよう。バーガーのワールとかも消します。はい、のちゃん起きて。ラットおはよう。起きてますよ。はい、で今日はファンデーション塗らないので、代わりにこうやって自分で明るくします。みんなおはよう。今日も頑張ろうね。私今年たまや花火見れなかったな。花火見れんかった。見れなかった。はい、これで崩れにくいやつを塗ります。少しでも見えてよかったです。さて頑張って。応援してるよ。頑張って。みんな朝早いです。だって。え、他のみんなもショールームしてる？多分今日みんな朝早いと思う。そしてみんな夜配信しないんじゃないですか。はい、来ました。したらパウダーを塗ります。はい、最近のパウダーは、まあ、変わらずピンクを使ってるんですけど、なんか鼻周りは、まあ、夏で崩れやすいのでこうやって塗って、でほっぺとかは塗らないで、そう塗らないでこうツヤ感みたいな、ここ残すみたいなしてます。プライベートの時はね。仕事の時それするともう汗でギットギトになるのでしないですけど、プライベートはしてます。はい、
みなちゃんは朝ごはん食べるとですかって。朝ごはん、朝ごはんは、うわ、食べる日もあるけど今日は食べないかな。今日の私の朝ごはんちゃんはこれです。ボトル、これかな。はい、ではアイメイクしていく前に、眉毛がなくて怖いよって言われそうなので先に眉毛を描きます。ひなちゃんの眉毛どこって言われちゃいそうなので、脱色してるので、そう、ちょっとここら辺とかさ、ないように見えちゃうんだよね。から怖いよって言われちゃいそうなので、怖いよって言われる前に描きます。めんどくさいのでもうアイシャドウのやつで描きます。ポンポンポン、私は7時半までにメイク終わらせて20分で髪してって感じだね。7時半に終わろうかな、しおちゃん。やっぱ私早起きしててよかったわ、間に合わなかったと思う。眉毛は色をのせます。ただそれだけで、この眉尻は描きます。今日は朝から忙しいんですかって。忙しくは全然ないかなって感じ。なんか何て言えばいいのか難しい。ありがとう、1560日、ありがとう、みんなありがとう、おはよう。ではアイシャドウ塗ってきます。公演の時と違って、なんかこう一色こうわーって広げて、あとはなんか締め色で普通にこう締めていくっていう。
てるだけの、めっちゃ簡単、簡単メイク。簡単です。みんなおめでとう。朝からありがとう。1560日、あと40日経ったな。あと40日経ったら 1000? あ、でも10月か。まだまだ10月なのでまだまだですね。10月になったらまた記念日です。おめでとう配信があります。はい、ここにピンクを塗ります。朝ですね。早いですね。なんかお話ないですか？ないですか？なんかあるかな。早朝からだから何期も言ってくるの。みんなしかね、絶対ね、こんな朝からね、可愛いって言ってくれる人もね、いません。はいいません、いません。本当に絶対そんなに可愛くないのに、いません。私だって起きて、まだ起きて何分だろう、30分くらいの人ですよ。あ、折れちゃった。はい、ここのなんかラインことにハマって、小さい頃の写真はどんな感じだったんですか？だってね、めっちゃちっちゃかった。私がまあなんかまだ、いや立てましたくらいのなんか感じな気がした。なんか私のそのちっちゃい時の写真が突然送られてきて、それが私の想像以上にちっちゃくて、なんかもうこんくらい
ちっちゃと思って送っちゃった。ちっちゃって。なんか可愛かった。なんかお母さんと並んでる写真だったんだけど、なんかあまりにもちっちゃすぎて、なんかちっちゃ、ほんとちっちゃかった。でもなんかそんなさ時期がさなんかあったんだなと思うと、でもなんか自分の親からしたらさなんかきっとさなんかこんな大きくなったんだなって。思うこと多いんだろうなってめっちゃ思いました。昨日の夜はしみじみ思いました。マジでこんくらいだった。ちっちゃすぎ。こんなちっちゃいのと思って。でも私生まれた時は結構大きい大きい赤ちゃんでした。なんかちっちゃい子じゃなかったかもってママが言ってました。すごいさなんか軽かったりする子いるじゃないですか。私はあの結構最初からあの体重がしっかりやってるみたいな大きめの。でも妹の方がちっちゃかったか大きかったかあれかもしれない。子猫くらいですか。もじこんくらい。ちっちゃい。ちっちゃかった。でも私最近子供とかの YouTube 見ることにめっちゃハマってて、なんか可愛いなと思う。可愛いなと思います。めっちゃそれは小さいすぎる。小さいすぎるか、まあ、そのくらい多少持って。なんかその時はミッフィーちゃんが好きだったらしくて、そうミッフィーちゃんを持ってました。多分その次くらいになるとずっとディズニーを持ってるんですけど、なんかその時はミッフィーちゃんをなんか持ってました。私がまだベビーカー時代だから。でもなんか朝起きてね、私一番にすることは、まあ、SNS 開いていろいろなんか LINE とか確認した後にこうリノリノリの返信読むんですけど、したらみんなが結構小さい頃の写真を見たいって言ってくれてる方が多かったので、載せようかなとかメールにね載せようかなと思いました。リノリノリの皆さんは待っててください。はい、待っててください。気になるでしょ。なんかその私が昨日ちっちゃいと思ってびっくりした写真はちょっとお母さんがバリバリ写ってるので見せられないと思うんですけど、まあ、違う写真を送ろうと思います。はい、アイメイクのアイシャドウが完成しました。じゃらーん。最近はここにねなんか赤くピンクくすることがハマってます。じゃらーん。でもこれするとなんかマスカラ塗らなくていいかもって思っちゃう。どうだろう。でも塗っとくか。やばい、あと残り15分です。ちょっとスピードを上げたいところです。私多分これ6時40分に起きてなかったらもう間に合わなかったやつだ。待ってますだって。あー、じゃあリノリノリに送ってほしい写真は、ちょっとこの電線腰が痛くなっちゃうな。入れたなさなさ。ちょっと話せるべきものを載せましょう。あー、めっちゃ痛くなった。普段からこのくらいの高さにしたいな。ノリノリの写真、何の写真が見たいですか。
後で飲みますね。アンキミルクアイテム。最近はいろんな写真を載せるようにちょっと頑張ってて、なんかまあでも基本的にはイエルちゃんのツーショットが多いと思うんですけど、でもメールだからなんかその他のメンバーとかと載せたりしますね。はい、ちょっとまつげをタバコにしていきます。でも今日そんなにタバコにしないでみる、ただ上に伸ばす感じ。なんかオフショット系は送るようにしてて、タバカンの方が可愛いかな。ディズニーの写真だって。ディズニーの写真ってメールで送れないんですよ。そう、私も送りたい写真いっぱいあるんだけど載せられなくて。そうだから SNS のなんかいろいろ載せるときの写真はディズニーの写真載せるようにしてる、いっぱいね。載せられないんですよ。ダマダマがつきました。なんかもうこんなもんで息がしてきちゃった。完成。完成です。はい、あとは何しよっかな。ちょっと眉毛を整えて。なんかさ、眉毛のさ高さが違うのめっちゃコンプレックスなんだ。こうしたいめっちゃこうしたい。どうやったら治るんだろう。こうしたら変な顔になっちゃうもんね。ちょっとこうしたい。でもさ、眉毛こそさ、なんか均等な人いないと思うんだよね。私ここに乗せちゃうからいけないか。めっちゃ気、一回気になるとずっと気になる。めっちゃここがこう落としたら研究しよう。もう違う。
今日は休みの日に研究しよう。はい、オッケー、できました。なので眉毛を整えてチークして終わり終わり。こっちの眉毛が嫌い私。こうなくしたらいいのかな。でもなんか女優さんとかってさ、めっちゃ眉毛が綺麗じゃないですか。あ、しかもなんかそんなにメイクとかこうじーって見てたらなんかいじってないんですよ。なんかすごいなと思って、なんかほぼ何もしてないみたいな。私は朝からさ頑張ってメイクしてさ、お顔を作り上げてるのにさ、でもメイクさ、あ、女優さんも大変なこといっぱいあると思うけどさ、なんかすごいなと思って。なんか女優さん方のインスタグラムとか見ててさ、綺麗なんですよ。なんか綺麗。私もだから最近はそんなにメイクしすぎない感じ、薄くても可愛いのがいいなと思って、ちょっとずつ研究中です。はい、でもやっぱなんかアイドルメイクになっちゃうのでもうしょうがない気がする。おはようだって、おはよう。朝からありがとうございます。感謝です。続いてハイライト。はあ、ずっと鼻水出てる。皆さんは今日お仕事ですか？お仕事頑張る日ですか？ポストカード届きましたって。そう、ポストカードをさ、私に選んでくれた方ありがとう。書いたので届いたら読んでくださいね。お仕事頑張って。なんか8月ももう終わっちゃうんでしょ。びっくりなんだけど。もうお仕事ですだって。まあ頑張ろう。はい、できました。ツヤツヤが大好きだからいっぱい塗っちゃう。ツヤツヤとか、このアンパンマンのとこみたいなとこ、ここいっぱい塗ります。アンパンマンみたいになるように
ここアンパンマンがさ、ここポンポンポンってなってんじゃん。私もアンパンマン目指して、ここね、ただここら辺がほらアンパンマンみたいな。こっちのさ顔が上手にできたけど、こっちが最悪。キモい。キモ。おはようだって。もう少しで会社到着です。みんな早くからさ仕事しててさ、本当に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 偉いね。長すぎ。はい、なんかできたかも。ちょっとリップだけ塗ります。あんまんまチン。ピンクのチークに変えようと迷ってるけど、おすすめありますか？だって。うわ、私が最近ピンクのチークあんま使ってないんですけど、私的にはなんか最近はピンクのチーク、フィーってとこなんですけど、フィーってとこのピンクのチーク、これねを乗せ、これ結構ピンクなんですよ。これを乗せた後になんかこういうオレンジとかを乗せることが私は最近ハマってます。はい、だからオレンジ、私が今髪が明るいので、でもピンクがいいので、下にピンクを仕込んでおいてからの、そうしてますね。下にピンク仕込んで、そんでこれにオレンジ色を重ねるみたいなのをしてます。はい、どうしようかな。私が最近塗ってるリップね、まずまずまずこういう色を塗ります。ちょっとピンクっぽい粘膜系の色。オーガスタの時は顔が真っ赤っかだったですか？だって、ね、真っ赤っかレベルで言ったらキジマの方が真っ赤っかだったかも。そう、オーガスタはあのシンプルにあの汗がめっちゃ出た。なんか日光的に言うとそこまで日光当たってなかったんですよ、オーガスタはね。でもなんかじわじわ来るものはめっちゃあったけど、そうそうそう、こういうね、なんか口の色の塗って、え、29分、ちょっと急がないといけないかも。だけど顔真っ赤っかにはならなかったかな。うん、はい、では坂本リノは片付けに入っていきます。じゃーん、チャカチャカチャチャチャカチャカチャチャチャカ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 チャチャカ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 チャチャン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 チャカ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 チャチャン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 。7時半になりました。だって目覚まし時計がお知らせしてくれ。はい、したら次はリップを
なんかもう一色重ねて塗るのにハマってて、これはあのオーガスタートのショールームで口に色がなさすぎて塗ってみたらめっちゃ可愛くて、可愛いとなって最近はこういうなんか唇の色がここまで濃くないのにハマってます。で濃くない、うん、完成。このまま髪の毛まで一緒にみんなとしたいんですけど、それをすると私がペラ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 喋っちゃってきっと終わらないので、ここにねリピートハイライトのせて、できました。みんなできたよ、たらーん。髪の毛できてないけど完成です。髪そんなないかも。完成です。おはよう。ちょシェーディングしたかったな。顔を削っておいて、うん、1個やり始めたら私止まんなくなっちゃう、うん、ちょっと、はい、こうシュッシュッシュッと、はい、できました。じゃらーん。みんな今日も一日頑張りましょう。おー、私はこの後髪の毛をまっすぐしてしたいと思います。みんなも一日頑張りましょう。メールを送りたいと思います。はい、頑張ろう。できました。なんか眉毛が気に入らないけど、はい、隠しちゃえ。はい、ありがとう。でもランキング、あー、みんなアイテムいっぱいありがとう。ちょっと、ま、アイテムのお名前だけパッパと。もぐもぐパクパク、なつさん、はしむっち、シューマニア、そうさんぽ、ニコラス、たかようじ、かっさん、ザキザキザキ、くう、しらみフライ、みのる、のうりさん、はしむっち、ダンシーモンキー、シャセボン、てっちゃん、インパディ、かっさん、はしむっち、ただの魚さん、のぶりん、はしなさん、しろみフライ、佐世保のてっちゃん、ありがとうございます。もぐもぐパクパク、かずやにいにいさん、ありがとう。 OK かな、みんなありがとう。くー、ありがとうございます。ちょっと飛ば、みんなのやつがなくなっちゃったからあれかもしれない。ありがとう。ではランキングを見たいと思います。13位がザキザキザキ、12位がカッサン、11位が松山さん、10位がハシムチ、9位がニコラス、あ、ニコラス、8位がモグモグパクパク、7位がタラの魚さん、6位が牛田さん、5位がノリさん、4位がヤスさん、3位がヤスさん、2位がどこ行って、なんだっけ、ダンシーモンキー、ありがとう。1位がハセボンてっちゃんでした。ありがとう、かわいいって言ってくれてありがとう。1位はてっちゃんでした。今日も頑張ろう、うん、ありがとうございました。みんなを見てくれてありがとうございました。朝からありがとう。まだ7時半なんですけど、明日も夜配信にしたいと思いますので、よろしくお願いします。はい。
かな。こんな感じですね。みんなバイバーイ。頑張れないよってカフェラテ飲める人はこれ買ってってください。バイバーイ。